松阪牛祭りがベルファームで行われました。予選を通過したのがわずか50頭。その中から肉付きや毛並みなどを審査して、最優秀の牛は数千万円の値がつきます。最高は5000万円で、家畜1頭の値段ではギネスブック級の高値です。今年は3032万円で市の朝日屋というお肉屋さんが落札しました。松阪肉というと高価なのですが、市内のお肉屋さんでは 100g600 円程度からあります。細切りという骨についているお肉は400円程度で、この部位が一番美味しいです。筋肉はおでんに入れれば最高で250円程度です。松阪肉は骨まで松阪肉、皮は財布などに加工され、捨てるところはありません。内臓はホルモンになり、これがまた美味しい。最優秀になった人は1000人分のすき焼きを来場者に振る舞うことになっており、大盤振る舞い。会場は高校生レストランでドラマになった大岡高校食物調理科の生徒たちが作った松阪牛弁当が売られていました。買おうと思ったらすぐに売り切れ、今年も食べはぐれました。飲料会には年を重ねたレジェンドたちも顔を出して鋭い目つきで評価をしていました。なんといっても午後は牛を散歩させたり、ビールを飲ませてリラックスさせたり、焼酎を全身に吹きかけてマッサージをする皮膚方法。美味しいお肉はここから生まれるのでしょう。広い会場には松阪牛の焼肉を食べることができ、七輪からもうもうと煙る姿は滑稽でした。